はい、皆様こんにちは。ホスピタリティコンサルタントの船坂光弘です。このチャンネルではサービス業で頑張っているあなたを応援するビジネスメソッドをお送りさせていただいております。ぜひ高評価のボタン、チャンネル登録をお願いいたします。チャンネル登録していただきますととても励みになりますので、ぜひよろしくお願いいたします。今日のテーマはこちらです。お客様をファンにするホスピタリティあふれるクレーム対応とはです。この動画を最後までご覧いただくと、ピンチをチャンスに変える、お客様をファンにするこのクレーム対応の手順が分かり、ホスピタリティをどのようにクレーム対応に生かすのかが分かりますので、ぜひ高評価のボタン、チャンネル登録をお願いいたします。さあ、サービス業である以上、お客様からの苦言やクレームは避けては通れません。しかし、クレーム対応の仕方でその後、そのお客様がファンとなってですね、また利用したいと思ってもらえるのと、もう二度と利用するもんかと思われるのとではですね、大きなその後に違いを生むこととなります。特にですね、最近では SNS の普及によって、その対応の悪さが口コミなどに書かれると、未来のお客様にも大きな影響を及ぼしかねません。それではですね、どのようなクレーム対応をすればお客様をファンにすることができるのでしょうか。その具体的な対応方法をですね、解説する前に、重要なのはまずは前提として、このホスピタリティの考え方をベースとしたクレーム対応をすることなんです。このホスピタリティというのはですね、相手への尊重や承認をベースとした思いやりや気遣い、もてなしを意味します。そしてホスピタリティは相手への貢献が自分の喜びになるという考え方です。したがってクレームが起きた時に、その事象をどう捉えるかがまずは重要なんですね。クレームを言ってくださるお客様に対して、こうクレーマーではないかと疑うのか、それともですね、自分たちの都合や正義をお客様に押し付けるのか、それとも目の前のお客様に貢献しようと思うのか、それによってですね、その姿勢はですね、この対応する私たちのこの態度に表れて、お客様から見ると言い訳ばかりして自分たちの都合ばかり押し付けているのか、それとも自分のことを考えて誠意を持って対応してくれているのかというのは、すぐに見破られてしまいます。この時点で、この対応の前にですね、そのお客様にとって誠意のある姿勢が見られなければですね、火に油を注ぐこととなりかねないんですね。あくまでもクレームを言われるということはですね、お客様の期待に応えられなかったという事実に対して真摯に臨むことが大切であり、このお客様の気持ちに寄り添い、何かしら気分を害された気持ちを収めてもらうように貢献することを意識することが重要なんです。その上で、これから解説する4つのステップを意識して、お客様にこの血の通った対応をするようにしていきましょう。まず1つ目、ステップの1番、気分を害されたことへの謝罪です。よくあるのがですね、こちらに非があるかどうかわからないうちに謝罪すべきではないという考え方ですが、確かに事実を確認しないとですね、こちらに非があるかどうかわからないということも理解できます。しかし、まずはお客様が気分を害されたこと、不快になられたことに対してですね、この度はご気分を害されることとなり誠に申し訳ございませんといったですね、気分を害された、期待に応えられなかったことに対してお詫びをすることが必要なんです。そしてステップの2番、親身な傾聴です。お客様の言い分を知る意味での聞くではなくてですね、お客様に関心を寄せて親身に聞く姿勢が重要なんです。お客様が喋っている途中でですね、この割り込んだり、そうは言われましてもとかですね、いたしかねますといったですね、この否定的な言動は厳禁です。まずは大変恐れ入りますが、どのような経緯かお聞かせいただいてもよろしいでしょうかというように、聞く姿勢をお客様に示し、積極的な傾聴、アクティブリスニングを活用して、アイコンタクトの伴う頷き、相づきをしながらですね、お客様の立場にとって共感の姿勢を示す親身な傾聴、これが重要なんですね。この時にできるだけお客様という呼び方はやめましょう。〇〇様と、お名前で呼ぶことで、お客様への承認や社会的な報酬となってですね、自分のことを認めてもらえているということを示すことにつながりますので、お客様ではなくてお名前で呼ぶということも意識しましょう。そしてステップの3番、迅速な事実の確認です。クレームになった経緯や事実を確認します。
まあ、この時にですね、お客様をお待たせする場合には椅子にかけていただいたり、場合によってはですね、個室にご案内するなどの対応が必要です。まあ、電話対応とかですね、この長時間お待たせする場合にはですね、後ほどこちらから折り返しご連絡をさせていただきますという旨をお伝えしてですね、お待ちいただくことも必要です。まあ、この時にですね、まあ、案件によっては人を変えることも必要なんですね。まあ、事実を把握した後に上司とこれまでの経緯を共有して、上司から改めてお客様に連絡することで、お客様にとっては事態を重く見てくれているという安心感にもつながるんです。まあ、この時に注意したいのは、また初めからお客様に経緯などを話させないということなんです。まあ、上司から連絡する前に経緯や状況をしっかりと把握してから連絡するようにしましょう。そしてステップの4番が対応策を伝えるということになります。まあ、事実確認をしてですね、お客様に報告した上で今回のクレームに対しての、まあ、対応誠意を伝えます。まあ、この時に注意するのは、事務的に伝えるのではなく、気分を害されたお客様の気持ちになって心を込めて伝えることが重要です。そしてお客様に言いにくいことを言わせてしまった気持ち、私たちのことを思って苦言を呈してくださった感謝の思いを伝えましょう。まあ、例えばですね、〇〇様にはこのような思いをさせてしまい誠に申し訳ございません、また私たちのことを思って言いにくいことを言ってくださっていること、心より感謝申し上げますといった具合です。そして何かしらの謝罪の品やディスカウントをする場合には、お客様は決してこのようなことを望んでいないと思いますが、ということを伝えることが重要です。例えばですね、〇〇様は決してお望みではないと思いますが、私たちの気持ちが収まりませんので、今回の料金のこの部分に関しては頂戴することができませんといった具合なんですね。まあ、このような一言があるとですね、金額を減額してほしいから文句を言ったと思われているのではないかといった、お客様のこのマイナスな気持ちを払拭することができます。まあ、このようなですね、この4つのステップを意識しながらクレーム対応をすることが大切なんです。そして最後にもう一つだけ付け加えさせていただくと、そのクレームを部署で共有しておき、そのお客様が再度次にご利用された際にですね、先日はご迷惑をおかけして申し訳ありませんでしたといった声掛けがあるとですね、そのお客様はですね、とても嬉しい気持ちになります。ぜひクレームをですね、このマイナスではなくプラスに変えるホスピタリティあふれる対応をしていただき、ファンを増やしていただきたいと思います。ザ・ホスピタリティチームでは、ホスピタリティやクレーム対応に関する研修コンサルティングのサービスを提供しておりますので、お気軽にお問い合わせいただきたいと思います。またこの度オンラインオンデマンド研修も始めました。いつでもどこでも一人でも学べる研修コンテンツです。詳しくは概要欄をご覧いただきたいと思います。さあ、いかがでしたでしょうか。まあ、この動画が役に立ったなと思われた方は、ぜひ高評価のボタンをお願いいたします。またこのチャンネルでは、これからもサービス業で頑張っている皆様を応援するビジネスメソッドを毎週お送りしてまいりますので、チャンネル登録していただけますととても励みになります。そしてザ・ホスピタリティチームでは、サービス業の課題を解決する研修やセミナー、コンサルティング、講演のサービスを提供しておりますので、よろしければ概要欄をご覧いただきたいと思います。また私の著書、接客サービス業のリーダーにとって一番大切なこと、 PHP 研究所より発刊されております。こちらも詳しくは概要欄をご覧いただきたいと思います。それでは最後に、今日もあなたの笑顔でお客様を笑顔にして、貢献を喜びに変えるこのホスピタリティでですね、輝きのある一日をお過ごしいただきたいと思います。本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。またお会いしましょう。